福岡2日目、天神の朝です。今は朝の8時ぐらいですかね。今日も美味しいものを食べて綺麗な景色を見に行きたいと思います。朝ラーメンを食べに来ました。
ルームレーダーに出てきそうな場所ですね。麺の硬さを聞かれて柔らかい麺にしました。博多駅に来ました。博多駅でっかいですね。博多駅にはいろんな店がたくさんあって時間もなくて回りきれませんでした。次回来た時にはまた博多駅に行きたいと思います。今回最後のラーメンを食べて帰りたいと思います。ラウンジで一杯お疲れ様でした。福岡ともさよならです。また来ます。福岡は何を食べても美味しかったです。ご視聴ありがとうございました。